スタートしました。鶴丸ボーイ下げました。さあ先行争い、ローエングリーン2コーナーへ向かってローエングリーンが先頭に立っていますが、押して押してゴーステディー、ゴーステディーがやはり行きます。ゴーステディー、ローエングリーン、いや譲りません、ローエングリーン譲りません。リードが半馬身、ゴーステディーが並んでいった。前2頭が行きます。向こう上面に入りました。あとはもう5馬身6馬身差、ポツンと3番手当選ランディー追走、4馬身下がってカンファーベストは4番手、あとは3馬身差エイシンプレストン、天山セーザー、東方紫蓮、そしてその外に半馬身差、中段の前に18番シンボリクリセスが追走しています。あとはサンライズペガサス、イーグルカフェ、アグネスデジタルは中段の後ろ、モノプライザーがいて、さらには山のブリザードロサード、ファスト立山が追走しています。トレジャー後ろから3番手ダービーレグの4馬身差、最後方にためにためた鶴丸ボーイ。さあ各馬これから3コーナーへ向かいます。先頭はローエングリーン譲りません。リードが2馬身あります。2番手にはゴーステディ、ローエングリーンが飛ばして今前半の 1000m の通過は56秒9、これは速い。さあ前2頭がぐんぐんと引っ張っていく。その後はもう10馬身差、3番手には当選ダンディ、あとは4馬身差カンファーベスト、4番手エイシンプレストン、そして天山星座、東方紫蓮、外を回りまして差を詰めていくシンボリクリスエース、あとは内をついて1番サンライズペガサスです。3、4コーナー中間を通過、あとイーグルカフェ、さらにはどうかトレジャーが外を回っているアグネスデジタル、さらにはファスト立山、内溜めているのが8番モノプライザーです。鶴丸ボーイはまだ最後方、第4コーナーカーブから直線コースへ逃げる逃げる。ローエングリーン、ローエングリーン逃げている。リードは3馬身4馬身と開いた。ゴーステディの方がいっぱいになった。 400m 通過した。あと3番手当選ダンディカンファーベスト、内に入ってサンライズペガサス、ようやくシンボリクリスエスが追い込んできた。シンボリクリスエスものすごい足だ。さらには大外から懸命に天山星座エイシンプレストン。さあ先頭はシンボリクリスエス、シンボリクリスエスあっさりと先頭に変わった。 200m 通過した。2番手エイシンプレスト、外から天山星座追い込んでくる、あるいはカンファーベスト、そして大外から鶴丸ボーイ大外から追い込んでくる。しかしシンボリクリスエス、シンボリクリスエスだ、ゴールイン。シンボリクリスエスです。シンボリクリスエス、見事に秋の天皇賞2年連続制覇達成。